皆さんこんにちは、内山でございます。今日はですね、利益構造が一目でわかる利益図表という話をしていきます。実務では損益分岐図表とも言いますけども、よく使われますので今日はその紹介をしたいと思います。レジュメを見ますと X 軸 Y 軸と書かれてまして、横軸に X、 縦軸に Y で、 X は何を示すかと言いますと売上高を表しております。で、右に行けば行くほどですね、売上高が多くなっているということを表しております。で、縦軸の Y はですね、費用を表しておりまして、まあ、上に行けば行くほどですね、費用がかかっているということを表しております。で、斜め45度に、スラッと伸びている線がありますけれども、これはですね、売上高線といいまして、採算ゼロのもの、採算ゼロを示しております。で、売上高、まあ、X 軸と平行にですね、ちょっと上にこう伸びている線がありますけれども、これ固定費です。で、固定費と Y 軸が交わるところから斜めに伸びている線、これ斜めに伸びている線をですね、変動費を表しております。で、固定費はですね、売上高の大小に関わらずですね、一定額かかってくる費用なもんですから平行に伸びております。それに対して変動費はですね、売上高とが多くなればなるほどですね、かかってくる費用なもんですから、売上高が右に行けば行くほどですね、だんだん多くなってくるということで斜め、の線になっております。で、固定費と変動費は足した費用がですね、総費用線となっておりまして、レジュメの方に総費用線と書かれておりますけれども、まあ、それがですね、変動費固定費の合わさった費、まあ線ということで表しております。で、その総費用線とですね、売上高線が交わるところが損益分岐点になっておりまして、まあ、損益トントンを表しております。で、損益分岐点から下に伸ばせばですね、損益分岐点売上高が求まるということになります。まあ、以上がですね、利益図表の説明です。で、具体的な数値を用いますと、 A 社の数値データ、売上高5億290万円、変動費1億9234万円、限界利益が3億1056万円、固定費が2億9917万円で、利益が出てまして、 A 社の利益が1139万円、これが現状を表しております。まあ、数値データだけですけどもね。それを、利益図表に当てはめますと、まあ、固定費線のスラーッと横に伸びておりますけれども、これがですね、2億9917万円で、変動比率を求めますと 38.2% の勾配になりますので、その勾配でですね、スラーッと伸ばしたのが変動比になっております。で、その総費用線とですね、売上高線が交わるところが A 社の損益分岐点になりますので、そこからですね、損益分岐点から下の方に伸ばしますと、損益分岐点のですね、売上高が求まります。それがですね、4億8409万円になります。で、会社はですね、5億290万円の売上が上がってますので、ちょっとこうずらしていきますと、会社の現状が分かります。で、まあ、費用がですね、これ誤植ですね、4億9159万円という数値が書かれてますけれども、これ誤植です。4億9151万円の、まあ、誤りです。で、総費用線と一致するところ、まあ、これ費用になりますね、変動費固定費の合計が4億9151万円と。で、さらにですね、上に伸ばしますと、売上高線と交わるところがありますけれども、総費用線のからですね、売上高線の間がですね、利益になりまして、1139万円の利益が出ていると、まあ、これ図で、まあ、視覚的に分かるよという話です。以上がですね、利益図表の話です。で、レジュメはですね、限界利益図表、それから目標利益を達成する売上高を求めるということが書かれておりますので、興味のある方はご一読いただければと思います。ご清聴ありがとうございました。